敗戦の日、犠牲となった全ての命に哀悼の意を表すとともに遺族の皆様の思い被爆など今も苦しむ人々から目をそらしません79年しか経っていないのに現政府は自国民の安全を米国政府に差し出す政策ばかりを進め世界で起こされる植民地支配や戦争ビジネスに加担しようとしている何としても軌道修正をしたい日本を守ること 人々の生命と生活を未来まで保って守る政策を実現するために、私は人生をかけて、今の腐敗した政治向き合うことを誓います。敗戦の日、犠牲となったすべての命に哀悼の意を合わすとともに、遺族の皆様の多い被爆など、今も苦しむ人々から目をそらしません。79年しか経っていないのに、現政府は自国民の安全を 米国政府に差し出す政策ばかりを進め、世界で起こされる植民地支配や戦争ビジネスに加担しようとしている。何としてでも軌道修正をしたい日本を守ること、人々の生命と生活を未来まで保って守る政策を実現するために、私は人生をかけて今の腐敗した政治向き合うことを誓います。